健康を持ち歩くほっぺのラジオ、ほぺラジ。この番組は、私は健康を持ち歩くスマホで使える無料のお薬手帳アプリほっぺがお送りいたします。はい、始まりました。今回はミスほっぺの佐藤春菜とクリエイティブディレクターの木村博文さんと一緒にお届けします。よろしくお願いします。よろしくお願いします。まあ、前回も話しすぎたね、はい、話しすぎちゃいましたね。聞こうと思ったこと全然聞けてないもんね。そうですね、うん、まだいろいろちょっとプライベートなことも聞いてみたいですね。そうなの。というわけでですね、はい、なぜか残ってもらうという木村さんに、はい、形にしましたのではい、なので、また佃さんに残ってもらいましたので、はい、この前の続き2週にわたって聞けたらなというふうに思いますので、はい、そうですね、はい、お願いします。はい、今回も、はい、今回も佃さんにゲストで来ていただきました。ちょっとね、よろしくお願いします。前回の放送を聞いてない方もいらっしゃるかと思うので、ちょっとせっかくなので佃さんのご紹介もさせていただきますね。はい、今回ゲストの薬剤師の佃さんなんですが、佃さんは調剤薬局を経営しながらご自身も薬剤師としてご活躍されています。また一般社団法人リードコンファーマを設立され、現在は薬剤師の新しい働き方や活躍の場を求め、認定薬剤師セミナーや情報交換の会を企画されている方です。本日もどうぞよろしくお願いします。よろしくお願いします。お願いします。すみません、前回盛り上がってしまい、いろいろ聞かなきゃいけないことを聞いてないっていう。すごく前回のお話も本当にいろんなお話をお伺いできて、健康相談に乗っていることだったりとか、団地まで行って健康相談に乗っていたりとか、あと薬剤師さんのモチベーションを上げるためにはどうしたらいいんだろう、薬剤師さんもっと活躍させてあげたいっていう、いろんなことを考えて薬局経営をされてるんだなっていうふうに感じました、うん、ありがとうございます、うん、いただけると嬉しいです。さっきのプロフィールにもありましたけどね、はい、新しい薬剤師の働き方とか、うん、あり方みたいなもののところにそういう活動につながってくるんですよね、うん、まあそうですね、はい、うん、やっぱりあれですか、何もないとやっぱ殻にこもっちゃう感じですかね。いやまあそうでしょうね、うん、まあ、普通に考えてもまあそうなっちゃうのかなって。なんか、私ほっぺに入社してから、うん、薬剤師さんと関わる機会が増えてるんですけど、薬剤師さんってやっぱり真面目、うん、で本当にこう正確に仕事をしていく、ね、まあ、正確でないとダメな仕事だからね。そうですよ ね、まあ、一つでもやっぱり間違えられないじゃないですか、ね、うん、本当に本当にすごい仕事だよね。そうですよね、うん、僕ら違う世界にいるからさ、逆の世界にいるからさ、私も尊敬するよね。はい、うん、今までこう逆の世界にいたので、うん、まあ、何より薬剤師さんってすごく患者さんのことを考えてくださってるっていうのは身に染みて感じていて、うん、ただ薬剤師さんすごく真面目で正確だと思うんですね。もう正確に一つ一つ丁寧にお仕事される。だからこそ新しいことを取り入れるとか、急に本当に成功するか分からないものをチャレンジするっていうのってすごく勇気がいると思うんですよ、うん、そこをこう動かしていく、働きかけるのってなんかこう大変だったこととか気をつけていたことってあります？そうですね、とにかく自分が動くことですかね。あー、かっこいいですね。結局なんか、ね、前例がないと誰もやらないっていうのはもちろん、はいはい、確かに、まあ、その例を作れたらいいなっていうのは僕自身思ってるんで、うん、そうそうそう、だから薬剤師会に頼らず商工会に入っちゃったりとか。でも大事なことですよね。周囲のところに入るっていうのは、そこでなんかうまく活躍できれば、ね、うん、誰かが参考にしてくれて真似してもらえたりとかっていうのがあれば、ね、全然いいなと思うんで、そうですよ、うん、こう薬剤師さん新しいことにチャレンジするのはすごく慎重な方が多いと思うんですけど、うん、患者さんのために何かしたいと思ってる薬剤師さんはすごく多いと思うんですよ、うんうんうん、でそこでやっぱりこう前例を作って背中で見せてくださるこう経営者の方がいるっていいですよね。ね、うん、ありがとうございます。いいですよねってなんかこう素直な気持ち言っちゃったんですけど佃さんはどうだったんですか、その学生からその社会人になって、うん、もう薬剤師として社会人になられたわけですかね、うん、はい、からやっぱり どうですか、学生の時に思ってた薬剤師の仕事とその社会人になってすぐの現実っていうのは、その、うん、働く側として その薬剤師になった時ってやっぱりなんか思うとこあったりしてました、うん、いや、まあ薬剤師っていう仕事自体に関しては、うん、学生の
頃とギャップはあんまりなかったですね。まあ実習も行ってたってこともあったので、そうかそうか、実習とかあるんですね。だからそんなになんかこう大きなギャップがあってすごくなんか悩んだってことはあんまりなかったですね。そうするとそのなんていうでしょう、こうね、さっきの働き方を変えなきゃみたいな話とかありましたけど、そこになんかなるきっかけみたいなのとかなんかあったんですか？気になりますね。いや、なんですかね、なんなんかな、なんか薬剤師の業界ってあんまりいいように言われてなくて、なんか僕が入った時ってなんか、あんまり転職も多いし、派遣もすごく多かったね、当時の私は。だからなんかそういう意味ではなんか結構仕事としては結構固まった仕事が多いのかなと、なるほどね、まあ、決まったことを正しくやるっていうのがね、そ、 で、まあ、それでやっていけるっていう業種だから、それはそれでいいのかもしれないんですけど、でもなんかもっとなんかね、あの薬剤師が活躍できる世界があればいいなと思って、なんか絶対ありますよね、やっぱりこう成分についても詳しいですし、薬剤師さんが活躍していける場所ってどんどん広がっていくと思うんですよ ね、 で国家試験があるんですけど、東大で、すごい勉強するんですよ。そうなんですか。聞いてる薬剤師の方はみんなうんうんって言うと思うんですけど、薬局で働く知識って国家試験で勉強してるところの割合からするとそんなに多くなくて、もっと他にいろんな、もちろん栄養のことも学ぶし、栄養のことも勉強されるんですか？栄養学もやりますね。だからそういう、ね、もちろんいろんな基礎、科学の基礎の部分もあるし、科学の基礎もあるし、だからね、だから健康相談とかできるんですね。そうそう、だからそれをもっと活かせる場所があってもいいのかなと、そういうことですね。そうですよね。それは何かこう思うとかあったんですか？そのやっぱりあれですか、経営者になってからですか？いや、経営者になる前からですね。あ、本当ですか？もうなんか、なってからっていうか、そういうことをしたいからな、経営者になったっていう。なるほど、なるほど、はいはい、経営のが。ちなみに独立されたのって、まあ、お年で聞いた方がいいのか、その薬剤、社会人になってからの年数で聞いた方がいいのか、どれぐらい？全然どっちもいいです。大丈夫です。薬局を始めたのがちょうど3年ぐらい前なんで、そんな最近なんですね。薬局自体を始めたんで、ただまあ一般社団法人とかそういうのを始めたのは5年ぐらい前、そっちの方が先なんですね。そっちが先でしたね。そうだったんですね。まあ、すぐやりたかったんですけど、いろいろ案件とかそういうのも探せる時間がかかったという関係でちょっとずれてるんですけど、逆に先にあれですね、一般社団から立ち上げられたらすごいですね。そうですよね。その一般社団の方では、具体的にはどういうふうな活動をされてるんですか？まあ、薬剤師向けのセミナーが今多いですね。セミナー、前は交流会とかやってたんですけど、やっぱコロナの関係もあったので、今ちょっと全然できてないんですけども。でも交流会もこれから復活しそうですよね。まあそうですね、ちょっと機会と縁があればやりたいですね。そのセミナーっていうのはやっぱり真面目な薬学的な一応真面目なやつ、真面目なやつ以前あの認定薬剤師セミナーをほっぺとコラボレーションして開催しました。薬剤師ってそうやって受けなきゃいけないんですよね、ちゃんとね。そうなんですよ。ただあの一回国家試験取ったバンザーイって言ってあぐらかいてちゃダメなんですよね。認定薬剤師さんっていう方がいらっしゃって、その認定薬剤師になるためには年何ね、最初に40点ですね、だいたい90分のセミナーで1点なんですけど、その40点は重たいですね。そう、一緒に僕今頭の中で100点の40点かなとかって思いながら聞いたんですけど90分が1点なんですね。そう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 、で最初の3年間ぐらいで40点、3年間以内で40点取れば認定薬剤師になれるんですけど、そこから更新で年に5点、そういう仕組みなんですね。なるほど。そうで、あと何年間で何点以内取ってくださいみたいなのがずっと続くっていう。じゃあ常にアップデートされてるっていうことですね。まあ、そうですね、なんで本当に認定薬剤師さんはこう常にいろんな情報、新しい情報を勉強されてる方が多いと思います。筑田さんはそこにもご登壇とか運営されてた？運営が多いんですけど、まあ、たまにやったりとか僕が喋ったりとかするんですけど、でもまあそんなに参加したいですその時。僕の話はそんな大した話しないので、もっと他にもこのラジオよりは真面目に話されるわけですもんね。もちろんまあそうですよね。で90分でしっかりと90分しっかりと、はい、伝えられて、
ということはあれですね、まあ、さっきの健康相談もそうですけど、はい、やっぱ常にアップデートされてるとすごく安心できますね。そうですよ ね古い話じゃなくてね、うんうん、そうですね、そうじゃなきゃいけないですよね、やっぱり、ね、やっぱりなかなかついていけないもんですか、アップデートしていかないとどんどん新しいものが出たりとか、やっぱり、忘れちゃう部分も多いですよね。あ、そうですよね、それありますよね。まあ、さっきの通りね、決まったものやっておられたりするとね、触らないものも当然出てくるわけですよね。筑田さん、認定薬剤師セミナーを開催されていると思うんですけど、特にどういった内容のテーマが人気ですか？人気なのはやっぱり医療現場で使える知識が多いですね。具体的な臨床の話ですかね。そうですね、最近だとやっぱり在宅とかそういうのが増えてきているので、はい、そういうセミナー、具体的になんか例えば腎機能の話とか、あとはな糖尿病の話とかっていう、でより深くこう臨床の検査値とかそういうのも学びながらどういう治療をしていくのがいいのかっていう、やっぱ薬剤師側からこういろいろ治療を考えてドクターに提案できるっていうイメージがつくような、セミナーが、やっぱりこう薬剤師さんドクターとのコミュニケーションも大事ですもんね。まあ大事だし、まあ多職種連携っていうか、ね、チーム医療だとかね、そういう言葉も、ね、ありますよね。その中で薬剤師という役割をしっかり発揮しなきゃいけないので、その意味ではなかなかちょっと調剤薬局で働いてるとそういう機会もないこともあるので、はい、あ、そうなんですね。そうするとそうやって社団で活動されたりとか、だから薬剤師の方もあれですよね、その自分の働いてるところ以外のコミュニティを持つっていうのはすごい意味があるんですかね。大いに意味があると思います、ね、たくさんいろんな人を持ってもらいたいですね。あ、でも最近ちょっと薬剤師さんの活躍の場で思い出したんですけど、ツイッターやってる薬剤師さんが多いなと思ったんですけど、増えてますよ ね。しかもしっかりと活動されてるんだよね。 YouTuber の薬剤師さんも多いですね。おられるね。筑田さんも YouTuber？いや、僕はちょこっとだけですね。もう最近やってないんで、ちょっと置いた方がいいと思います。ぜひぜひ、はい、何で検索したらいいですか、YouTube？ ダレティチャンネルで検索してもらう。ダレティチャンネルですね。そうですね。ツイッターもされてます？ツイッターもやってるんですけど、もう個人的なやつなんで。じゃあプライベートな。まあでもそんなにあまりツイッターやってないですね。Facebook とかの方が多いかもしれないです。あ、そうなんですね。とかインスタとか。あ、インスタもされてるんですね。やっぱり筑田さんが見た SNS、さっきの通り、その薬剤師の中から殻破るっていう意味ではどうなんですか、ツールとしてやっぱりいいものなんですか？あ、全然いいと思いますよ。情報を集めるのにも非常に良いですし、自分から発信もできるし。なるほど。発信だけじゃなくて情報を集めるのにも活用できるんですね。そうですね。この人こんなことやってるとかさ、あ、そういうの、そうそう、分かるし、うん、あ、じゃあ同じことやってるから、じゃあ一緒にコラボできないかなとか、そういうのも、いいですね。そうそうそう。で、それをまた発信することで誰かが同じようなことやってくれれば、そうですね、全然 OK だし。やっぱり僕ら分からない、調剤薬局って、まあ、それぞれが経営者じゃないですか、要は個人、なんて言うでしょう、それぞれがお店みたいなもんじゃないですか。なんで意外と横のつながりって、まあ、薬剤師会とかあるとはいえ、地域とかあるとはいえ、やっぱりなかなかつながりって難しいものなんですかね。例えば北海道のある地域の薬剤師と沖縄のある地域の薬剤師がくっつくかっていうと、なかなかやっぱり機会としては、まあ、なかなか難しいかもしれないですね。そうなんですね。薬局の周りの薬局が多いかもしれないですね。あ、近所の薬局さん同士は結構つながりが深いんですかね。あったりとかしますけど、やっぱちょっと離れた、ね、他県とか、ってなってくるとなかなかちょっとつながりはないかもしれないですね。じゃあどうですか、ラジオ聞いてる沖縄の薬局とコラボレーション？いや、全然いいですね。会社制作って、出張するんで、FM ギノワンに連絡いただければ。ぜひぜひ、コラボご希望の方がいらっしゃったらご連絡いただきたいです。ちゃんと繋いでくれると思います。あ、ありがとうございます。もう3ヶ月ぐらい行って、僕は。あ、本当ですか。我々も沖縄一緒に同行しなきゃいけないですね。そうそうそう、行きたいんです。そうですよ。あ、その体操席は持っていけるもんなんですね、じゃあね。あ、もう持ち運びは全然できる。難しいもんじゃないので。あ、そうなんですね。でもそういうコラボが全国広がっていくと、新しいなんかいい動きができますよね、流れがね。そうですよね。だ、もっともっと広げていきたいなと思いますね。はい、今犬が吠えたのはうちのあれです。うちの、はい、かわいい、うちのほっぺちゃん、はい、キャラクターです。うちのイメージキャラクターですね。でもどうですか、本当に沖縄に限らず、今ご自身の薬局としては神奈川県
あとね、うち今埼玉の浦和、ごめんなさい、失礼して、埼玉浦和ですよね、うん、だから、この首都圏から出ていくことっていうのもいいですよね、うん、あ全然いい、ね、と思います、南側だけじゃなくて北の方も含めて、ね、うん、行けるといいですよね、うんうん、今こういろんなことやってる薬剤師さん多いんで、ちょっといろいろ調べてみたんですよ、うん、そしたらカフェやってる薬剤師さんとか、へー、すごいね、そうなんですよ、すごい気になってて、うん、なんでこういろんな場所の薬剤師さんにぜひお話聞いてみたいですよね。でも最近若い薬剤師はそういう傾向が強いですよね。あ、そうですか、うん、だからもっともっと僕としても活躍してもらいたい。やっぱりこの SNS とかがまた変えてきましたかね、うん、考え方を。あ、まあそうですね、あ、なるほど、結構 SNS は結構大きかったかもしれないですね、うん、まあ、薬剤師の YouTuber なんてね、うん、昔は考えてなかったですからね。そうですね、そうですよね、いや本当に、でもね結構役に立つんですよ、市販薬のこととかね説明してくれてたりとか。そうですよね、あーそういうことかとかって思って、もう絶対にあのポップの値段で決めちゃいけないなとかっていうのとか、はい、思っちゃいますよね。あと私最近ハマってるのがあって、うん、あの薬剤師さんがこうお薬準備する作業シーンを TikTok で流してる方がいらっしゃるんですけど、あ、いたね、知ってる知ってる、うん、お薬練ってたりとか、うん、すごいハマって見てるんですよね、うんうん、あ、いいかもしれないですね、僕も撮ろうかな、ぜひぜひ撮ってください。あの調剤ってリズミカルですよね、うん、まあまあそうですね、まあ、こう技術的なこう主義的なところがあるので、今までこうやって SNS で発信されるまでは、まさか薬剤師さんがあんな一生懸命練ってたりとかお薬測ったりとか、うん、すごい細かい作業してくださってるって知らなかったんですよ ね、患者さんとしているときは、うんうん、だ意外と僕ら気をつけないといけないのは、うん、薬局で待ってるときに、はい、こう待ってると何やってるか分かんないからイライラしたりすることもあるのかもしれないけど、うん、実はすごく緻密なことをずっとやっておられるっていう、ね、そうですよね、ところが、逆に言うとすぐ出てくると気をつけなきゃいけないですよ。あ、でもあの、まあ、ほっぺのアプリで処方箋、お先に処方箋送信しとくと、そう、待たずにね、待たずにできるっていうのはね、あるけれどもね、やっぱりね、行くとね、待たなきゃいけないしね、はい、そうですよね、はい、だからやっぱり薬剤師の方ってすごいなと思うのはそういうとこだったりするんで、うん、やっぱりそういうの発信していく方がいいですよね、まあ、そうですよね、うん、もうモニターで流しててもいいかもしれないですね、いや、ほんとそうですね、調剤師の中ね、うん、筑田さんはその意味では先駆者ですね。いや、そうですね。どうですか、筑田さんから見て、その、ね、まあ、そうやってあの社団もやったりとかあれですけど、うん、これから何かやってみたいことってあるんですか。これからはやっぱり、ね、地域医療多職種連携っていうのが多いので、やっぱりさっき言ったように、あの前回言ったように、やっぱ体組成系の相談会とかだと、やっぱり薬剤師が結構生き生きするんですよね。あ、そうですか、うん、だからそれをもっと広めていきたいなっていうのは今は思ってますね。そこからまたやっぱり広がっていくんでしょうね、次の新しい展開にね。そうですね、そうですね、逆にこうそういう機会があると、薬剤師さんから私これやってみたいとか、なんか薬剤師さんから積極的にやりたいことが出てきたりそうですよね。そう、うん、そういう意見もどんどん出てくるとね、嬉しいですよね。で、今薬局はみんな薬剤師会に入りますけど、はい、他の商工会にも入ってて、うん、だからその商工会と、うん、まあ、同じ地域だけど、はい、別の業種の方と、またそこでなんか新しいなんかコラボが生まれたりとか、うん、新しい仕事が生まれたりとかっていうふうになってくると、よりもっと良くなるのかなっていうふうには思って、ね、うん、だからその辺はまだ誰もできてない、まあ、やってるところもあるかもしれないですけども、まあね、なんとかしてやって発信はしていきたいなっていう。そうですよね、そうすると新しいまたね薬局の形みたいなものがね、そう、価値が生まれるし、そこに利益も生まれるし、経済的にもね、どんどんどん回っていくようになれば。それこそあのこの前サプリメント会社の方とお話しする機会があったんですけど、あの薬剤師さんとコラボしたいとおっしゃっていて、薬剤師さんの目線でサプリが本当にいい、どういうところがいいのかとか、どんな患者さんに勧めたいと思うのか、専門家の意見が聞きたいっていう、そう、その通り、お話がありましたね、うん、本当にその通りなんです、うん、それはあの、ね、前回お話した成分のお話とかね、うん、から見るとかってお話ありましたけれども、うん、はい、やっぱり薬剤師さんとしては、うん、僕らもやっぱりそういうの相談していいのかなとかと思ったりするんですけど、うん、そうですよね、そこはもうぶっちゃけで全部お話した方がやっぱりいいわけですかね。あ、もうぶっちゃけちゃっていいと思うんです、あの方がいいですかね、うん、そうそう、もう分かんなかったら分かんないで、うん、ちゃんと調べるツールとかもあるので、彼らは、あ、そうなんですね、薬剤師としても、はい、なんか少しずつあの健康相談をしてほしい、あ、健康相談を薬剤師にしてもいいっていう認識はだんだん広がってると思うんですけど、
健康相談って言ってもやっぱ幅広いので、うん、どこまで相談していいものなんですかね。いやもう全部でいいんじゃないですかね。もう何から何まで。それは心強いっていうか、うん、アバウトな僕らからするとすごい助かりますね。そうですね、うん、やっぱり薬剤師のってさっきも言ったや真面目でやっぱみんな優しい方が多いんですよ。優しい方多いですよね。すごいだから本当に真剣になってやってくれると思うので、うん、それはありがたいですね。そうそう、仮にそこで答えられなくてもしっかり勉強して調べて、うん、やっぱり次の時にはしっかり教えてくれるっていうところがあると思うので、それはいいですし、やっぱり地域に根ざしてる薬局だからできることですよね。そうですね、また行けるっていうね。そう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 、あのね、どっかのあの敵屋さんみたいにね、うん、明日になったらいなくなるみたいなではないですもんね。ちゃんと地域密着ですもんね。また続けて相談もできるだろうし、うん、だもちろん処方の話もあるでしょうけれども、うん、そういうお伺いの仕方もあるわけですよね。ちゃんと予約取ればいいわけですもんね。もうだし、もう、ね、言ってくれれば全然。それは心強いです。心強いですよね、うんうん、あとなんかちょっと聞いたのが、薬剤師さんにあの介護の相談も、うんうん、あの聞いてくださる薬剤師さんがいるっていうのを聞いたことあります。あるかもしれないですね、うんうんうん、全然介護のこともいいと思いますね。在宅の、ね、ご相談なんか増えてるってお話が、ね、ありましたから。そうですよね、うんうん、全然それも、もうだからもっと何でもいいと思いますよ、うん、本当に。そうですね、うん、でまあ、お困りごとって言ったらいいんですかね、健康に関するね、うん、まあ、だ健康ってのは未病だけじゃなくて、うん、そのなんて言うんでしょう、あのね、介護とかも含めてサポートするのもこれ健康ですからね、うん、健康のサポート。そうですね、うん、そうそうそう、うん、今健康サポート薬局っていうのも増えてますしね。あ、まあそうですね、まあ、うん、あの厚労省も進めてますね。そうですね、そうなんですね、うん、そうするとますますあれですね、うん、あの薬剤師さんも含めて薬局さんもそうですけど、うん、あんまりこう殻にはまってると良くないですよね。あ、いや、まあそうですね、やっぱいつの時代もそうですけど、うん、まあやっぱりどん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 進化していかないと、うん、ね、20年前もだってスマホがあるなんて思ってなかった。そうですよね。でそれを考えたらこの20年でどんだけ進歩するんだって考えたら、やっぱ僕らも変わっていかないと。そうですよ、だからあのお薬の処方箋をその、ね、はい、写真撮ってるスマホで転送するなんて、はい、別世界なわけですよ。そうですよね、数十年前はもう全然考えられなかったことだったんですよね。今日もあのさっきすごい雨だったんですけど、うん、また病院とかクリニックからあの薬局に向かう途中にそういうのになると、はい、もうあの処方箋がぐちょぐちょになってるみたいな、はい、そうですね、先に写真で送れればね、そうとかっていうのができるわけですね、うん、待たずにできたりもね、うん、そういうのも確かに20年前にできたかっていうとね、また別世界だったりするし、うん、そうそうそう、これがもっと便利になるかもね。そうですね、やっぱり、うん、そこはね、ますますどんどんやっぱ頑張ってね、みんなついていかなきゃいけないし、我々もね、そこは逆にサポートしないといけないですよね。そう、やっぱりあの患者さんから教えられることもすごく多いと思うんですよね。あ、さっきの健康の相談でも、ま、僕ら分かんなかったらちゃんと調べるので、やっぱその分だけ身になるし、で他のいろんな業種からも依頼とかそういうのがあれば、うん、薬局こういうことできるなっていう、うん、やっぱですよね、うん、だからもう僕らがこう進化していくためにやっぱり患者さんとか他の業種の方とか、うん、そういうところとうまくちゃんと話をして、うん、あの進化の新しいこう、うん、ニーズをこうもらって、うん、それで進化していくっていうのが大事だと思ってるので、うん、そうですね、うん、あれです皆さん、あれですよ、薬局は薬をもらうだけじゃなくて、うん、健康の窓口です。あ、そうですね、健康の窓口ですね、うん、僕は薬局が健康を売るところだと思ってます、ね、あ、なるほどね、そうですね、だからでも確かにそうですね、薬だけじゃなくてサプリだってあるし、はい、それこそマスクだって言ってましたからね、まあ、うん、だから何でもね、そうそうそう、行けばっていう形はあるし、まあ、まして相談に乗っていただけるとね、うん、まあ、間違わないというか、うん、ね、指針があるとやっぱ安心ですからね、うん、そうですね、うん、でもなんか本当に今回佃さんからあのいろんなお話をお伺いして、薬剤師さんのこれからの活躍の場どんどん広がっていきそうですね、うん、ね、楽しみだね、うん、楽しみですね、うん、佃さん今日本当にありがとうございました。どうもありがとうございました。ぜひまたゲストで来ていただきたいですね。そうですね、うん、あの本当に三月単位とかで出ていただいて大丈夫ですんで。あ、本当ですか。大歓迎です。もうなんかね、今日もあっという間だったなってイメージがある。どうでした、ちょっとラジオ参加してみて。いや、なんか楽しかったですね、すごく、はい、ありがとうございます、うん、またね、なんかね、機会があれば、はい、ぜひいただけると、ね、あの健康相談 の、 その実際のところまたお話聞けたらと思います、ね、うん、あ、そうですね、また進捗とかいろいろ話していきたいと思います。佃田さん、ありがとうございました。本当に今日も楽しかったですね。分かりやすいよね。そうですね、うん、
本当はこう薬局でできることってたくさんあるんですよね、うん、そうだから膨らみが違うなと相談したりとか、そうそうそう、うん、まあ、ましてあれでしょ、薬もらうということは治すこともあるんだけど、うん、未病のところもあるわけだよね、そうですね、ならないとかっていうね、健康の窓口っていう言葉が出たけど、うん、そういうのを思うと、うん、やっぱ地域に薬局があるって、調剤薬局ってありがたいよね、安心しますよ ね、 ね、本当にもう至る所にあるじゃない、うんうん、そうですね、もちろん薬局の経営者としては大変なかもしれないけれども、知れないけれども、逆に言うとこのなんて言うんだろう、はい、このなんていうの、本当になんかバス停のように便利なところ、うん、いろんなところにあるっていうのは、うん、やっぱり恵まれてるよね、そうですね、うん、だからこれ使わない手はないなと思って、うん、やっぱりこう薬局って実はこうお薬を受け取るだけの場所じゃなかったんだよっていう、うん、ね、健康相談したりとか、うん、あのサプリ飲み合わせ相談したりとか、うん、すごくこう心強い存在なんだなって改めて感じました ね、 そうね、はい、まあ、一つこうね、はい、あの時間がなくてもったいなかったのは、はい、体組成系をやってみなかったっていうことかな、体組成系私やってみたいです、ね、なので次は体組成系持って来ていただきましょう、はい、どれぐらい重いんですかね、はい、なんかでも持って運びできるって言ってたからね、あ、そうですね、うんうん、あのそれで僕の酒酒量が減るかもしれないんで、木村さんの数値を見ちゃいますよ、そう私、そう、あの公表した方が多分酒やめれるから ね、はい、ね、うん、お酒やめますってね、ラジオで断言してもらって、そう断言して、そう、青森飲んでる場合じゃないです、青森飲んでる場合じゃないですよというふうに言われながら、はい、こうちゃんとね、はい、あのなんていうの、家族に迷惑かけないという意味でもね、健康やっていかないといけないし、それも大事ですよね、うん、まあね、あの、まあ、少なくとも佃さんは相談できると思うんで、はい、もうツイッターフォローしちゃったんで、はい、私もフォローしてきました、はいはい、あのダイレクトメッセージ健康相談やっちゃおうかなと、そうですね、でもね、本当にそういう感じでみんながね、はい、あのいろいろこうなんて言うんだろう、気楽に相談できるようになるといいですよね、そうですね、やっぱそういう場があるっていうのは本当に安心ですよね、うん、ぜひまたゲストで来ていただきたいですね、うん。